はい、こんばんは。前回取り付けたこのステムですが、ちょっとしっくりとこないので交換することにします。このアングルの角度、これが上向きですね。これがちょっとまずいですね。分かってはいたんですけれど、今回はこのステムに交換します。結構安いやつです。こんな感じになりますね。長いステムを取り付けたので、ちょっとワイヤー類がきつめになっておりますね。まあ動作には影響はないですが、ちょっとしっくりこないので交換します。130mm から 110mm へと交換します。一目瞭然ですね、長さの違いは。このステムのスタックハイトは 40mm です。標準サイズですね。今回はこの 3mm のスペーサーは必要ないので外します。低めが好きですから。ああ、いい感じですよね。やはり水平がいいですね。こんなに違います。グリスを塗って取り付けます。ここから汗や雨が入ってちょっと腐食の原因になりますので、アンカーボルトはあまりきつく締め作るとちょっと渋くなって緩いとガタつきますが、適度な締め具合で。焼き付け防止などにはグリスを塗っておきます。トルクレンチを用いて規定のトルクで締め付けます。同じようにグリスを塗って規定のトルク値で平均に締め付けます。ステムが短くなった分ワイヤーに余裕ができます。まあこれぐらいがいいですね。左右に切って大丈夫ですね。結構いい感じ。これぐらいの前傾姿勢が疲れも少なくていいのでしょうね。